いびきや無呼吸症でご自身やパートナーが悩んでいる、睡眠の質を上げたい、そんな方におすすめなのがこちら、スリーム。この商品はなんと装着して眠るだけで睡眠時のいびきや呼吸レスを改善してくれるんです。実際に研究レポートの結果を見ると、親がいびきすごいんで、これ欲しいですね。人生の3分の1は睡眠なんです。だから自分よりもプレゼントよりもこれ嬉しくないですか？スリームで質を高めて快眠生活。